た来た来た。やべ、矢田ちゃんが俺心配でしょうがねえで。いやもうやると接触せえへんだろ、あれだけ。やばい。あれすごいね、なんかえらい明るいね。上見すぎかな、それさ。あ、なんか抑えてるじゃん、今日はさすがに。あ、ブレーキかけちゃった。戻ってくるんだ。なんだ。見ろよ。みんな期待してたのに。おい、もう一回。いいよ。おい、行くのかよ。そうだ、あいつバイク乗ってる時。目がキラキラ。なんか。生き生きしてる。リクエストに答えちゃおうかなーって。手が電気ついてる。あ、来た。あ、ヘルメットのカタログと、来ました。お、来たもんね。ヘルメットかっこいいのあるね。警備員用のやつがかっこいいね。来た。かっこいい。かっこいい。低かったね、今。マジあいつ本気だし。